皆さんこんにちは。本日こちらフランス人は生きる喜びを知っている発売になります。本物が、すり上がったものが、はい、フランスにも届きました。こんな風にちゃんと刷られてますよ。まあそりゃそうなんですけど、はい。で、本日はこちらのですね、本にも出てきております書斎のようなですね、カフェに来ております。モンマルトルにあるカフェなんですけれども、何十時間も過ごしたこのカフェから発売日というね、再び告知をさせていただいているんですけれども、前回の告知動画の時にたくさんのご予約をいただきまして、たくさんのお祝いのメッセージもいただきました。ありがとうございます。本当にたくさんの方からメッセージをいただきました。そのコメントの中にですね、ぜひ執筆の裏話を教えてくださいというリクエストをいただきましたので、今日はですね、執筆の裏話をちらっとお話ししようかなと思います。もう以前もお話をしたんですけれども、角川の方から突然本書きませんかというメールをいただいたのがきっかけ で、その後ですね、角川の担当の鈴木さんとメールだったとかビデオ通話でこうやり取りをして、だんだんこうトピックを決めていったということなんですけれども、で鈴木さんとの最初のビデオ通話のやり取りで、涼子さん本を書きたいと思ったことはありますかと聞かれましてですね、実はですね、フランス語でなんですけれども、バナナの人生っていうのを書こうかなと思っててバナナって言われて、これですね、ご説明しますと、私バナナなんです。で、何かというと、外はいわゆる黄色人種と言われますので、まあ黄色いとされるじゃないですか。別に黄色くないですけど、皮を剥くと実は結構白い、結構中身は西洋人に近いんですよっていうことなんですね。それをまあバナナという。で、こういうバナナなアジア人って割とフランスにいるんですけど、こっちで生まれた人もいるし、西洋の影響を受けて育ってるし、あと悪いですけど、普通その辺のフランス人よりもフランスの文化とか歴史を知っているので、だけどもアジア人としてレッテルを貼られると、まあ、そのですね、バナナの人生について語ろうかと思ってたんですなんて話をしたら、あ、それもいいですねなんて言ってくださって、でそこから、まあ、黄色いバナナのサバイバル日記みたいな感じでちょっと始めたんですけど、でもまあビデオ通話でこうやり取りをしながら、いろんなこうトピック、あれがいいかな、これがいいかなって言って、まあ、23年こっちに生きていて、結婚、離婚、再婚、子育て、仕事して、失業して、いろんなドタバタドタバタ七転八倒の人生だからこそ書けるフランスの庶民の、本当に普通の庶民に混じって生きてきた私の恋愛について、結婚について、アラフォーの女として見えてくるフランスについて、全くセレブではない庶民の知られざるフランス、パリについて書こうというふうにですね、だんだんこう決まっていったという感じなんですけども、で、ある時まあフランスの庶民の生活について書くってなったら、やっぱりバカンス書かないとダメだよねってなって、バカンスの話になった時に私なんかすごく盛り上がったんですね。一人でこうわーって書いてしまって、そしたらまあ鈴木さん、日本人の視点から見たフランス人の生き方、これをまあメインにして書いていこうというふうにまあ決定したという流れなんですね。こう執筆にあたっての一番の苦労はですね、書くという習慣がないものですから、なので朝起きて子供を送り出して片付けして家事をして、でよし、じゃあコーヒー入れて、はい、じゃあパソコンに向かって書こうってなった時に、ちょっと、あ、今日お風呂場の掃除の日だわって言って、お風呂場掃除始めて、そしたらいつもよりなんかカビ取りを真剣にし始めて、で気がついたらお昼になって、あ、ちょっと買い出ししなきゃってなってます。プチクレームが来ました。はい。で、やっぱり家にいるとなかなか書けないんですね。まあ、ある時を境に、もう家事とかほったらかして、パーッと掃除機だけかけて、とりあえず外に出たんですね。で、こういうカフェにコーヒー一杯で何時間も何時間も
ずっと本当にあの、ここはしかもお昼とか安いので、朝からあのコーヒー飲んで、お昼食べて、でまたコーヒー飲んで、一日ずっとあのお迎えの時間までいることもありました。この本の中にも私のカフェ愛について語った章がありますけれども。で、あとタイトルなんですけれども、いろんなタイトルがありまして、まあ、黄色いバナナから発展しまして、私はそれでもおフランスが好きっていうのはどうですかねって提案したんですけれども、私の動画を知らない、私を知らない方にはちょっとハテナかなって。まあ、なるべく多くの方に手に取っていただけるようなタイトルでありつつ、庶民のフランスの生き方について私の視点から書いたものということが、まあ、伝わるようなタイトルにしようということでいろいろ悩みまして、一時期はフランス人は人生を謳歌する天才とかね、そんなあの候補もありましたけれども、結局こちらのフランス人は生きる喜びを知っているというね、ものに落ち着きました。カバーも現在こういう風に落ち着いてまして、すっごい気に入ってるんですけど、カバーって本の内容を勘違いされちゃいけないんですよね。最初はあのお父ちゃんとアンナの写真だけのドーンっていうカバーだったこともあるんですけど、そうするとちょっと若干暗いっていうのと、まあ、私の自叙伝っていうわけでもなくて、やっぱりあのフランスのいろんな生活風景についても習慣とかにもついても語ってるし、でやっぱりパリであるということがわからなければいけないというのもあるんですよね。でやっぱりだからといってエッフェル塔だとかフランスっぽい景色をこう並べたものにしてしまうと、ちょっとガイドブック的な感じになってしまうということで、まあ、本の内容が伝わらないね、いろいろあるんですね、本当に。ということで、まあ、こういう風になりまして、あの、本の中身の雰囲気がすごく伝わるカバーにしていただきました。オビトルとアンナがいます。本にもこんな風にすることできるんですね。はい。おしゃれにしていただきました。はい。企画編集をしてくださった鈴木さんから、このデザインを考えてくださった方、まあ、そして、構成の方、多分大変だったと思うんですけど、各時点でいろんな方の協力を得ておりましてですね、特にフランス人のママ友たち、いろいろ質問したりアンケート取ったりしたんですけど、もうその度になんか自分がすごい重要人物に思えてくるわって言って、すっごい喜んであの皆さん答えてくれました。あのお仕事中に隠れて長いメールであのお家のご飯の献立とかですね書いてくれたりとか、あとですね、私の動画にもよく出てくるあのアミコ母ちゃん、もう彼女は本当に頼りがいのある大学の同級生なんですけれども、あの彼女に原稿を読んでもらったんですけど、それが、国際結婚は辛いよっていうところ で、まあ、彼女も国際結婚してますし、ちょっとどう思うって言って原稿読んでもらったんですけど、まあ、夫婦のコミュニケーションについて語っているところで、クロワッサンを買うのにジェスチャーで会話するのとはわけが違いますって言ってるんですけど、最初はあのバナナを買うときにジェスチャーで会話するのとわけが違いますって言ってたんですね。でそれを読んであのアミコがなんでバナナなのって突っ込んでくれまして、フランスなんだからフランスらしいものにしたらって言われて、あそうだねって言ってクロワッサンになったんですけど、そんな風にですね助けてもらいました。いろんな人の助けがあって、はい、この完成したフランス人は生きる喜びを知っている今日発売です。皆さんぜひ通勤電車の途中でお昼休憩のお供に、おやつのお供にクロワッサンでも食べながらですね、ぜひお楽しみいただければ本当に幸いでございます。はい、ということでぜひぜひ皆さんよろしくお願いいたします。